今日は北上のレストランルビディさんに来ています。フレンチレストランなんですけども、フレンチレストランという結構ちょっと堅苦しいイメージってあると思うんですけど、オードブルっていうかその前菜のメニューが結構あって、お酒に合うようなっていうかすごい美味しいメニューあるんで、それを結構こうバラッとこう頼んで、でよくフレンチだとさっぱりしたものには白とか、あと肉だと赤みたいな感じでワイン合わせたりするんですけど、もうずっとこれずっとこれで、もう最初から最後までデザートまでいっちゃいます。お楽しみください。コリンキー。美味しい。ちょっと、なんだ、マリネっぽい。あ、そう、すごい、癖がなくって、産直で、農家さん作ってるから、使ってみたいと思って。なんだ、なんか不思議な味ですよね。なんだ、なんだ、ズッキーニのようなピーマンのようなそうそうそう、なんかそんな感じですね。うまいね。今まであんまりビーツのでない、なかったですよね。花巻もお母さんがビーツ作るようになって、わだから産直さんでも買うんだけど、ビーツを細かく茹でて、細かく切って、例えば
そういうようなところはちょっと前に、うん、こういうなんかビーツしてるのは初めてだと思うんですよね、うん、ビーツですって感じでね、形崩さずに、ビーツです、ビーツです、うん、形崩さずに、いや美味しい、うまい、めちゃめちゃうまいです。
大丈夫、もう回って、ダメだもう回ちゃんと、カット、吉時にカットしたらいいねなんかこう、ボサボサの方がこうちょっとフレンチシェフっぽい整えすぎてるよ。あ、そうそれだとさ、仕事してたからでしょ。そうどうも。はい、どうも。どうも。はい。ルミディさんでした。まあフレンチなんですけど、まあちょっと居酒屋みたいに、なんかオードブルっていうか前菜頼んで、まあお酒はまあ前回と違ってこう一種類ずっと一種類でずっと最初から最後までデザートまで、飲めるっていう感じで。今日はボッツァンデスじゃなくてボナペッティーヌ。